なさい。本当は巫女として胸の内に留めておくべきことだったんだけれど。そんな手をした私が昔のように笑えると思う？笑って生きていいはずがない。もう昔の私はいない。ナコルル、確かに私あなたを避けていたのかもしれない。だけどそれは仕方がないの。だから、お前の手。ちょっと見せてみるよ。やめて。どこに血がついてるんだ？え？柔らかくて綺麗な手だぜ。そういう意味ではないわ。ならどういう意味なんだ？私の心が汚れてしまっているってことなの？じゃあその心を開いて見せてくれよ。心を開いてくれたら汚れてるかどうか見てやる。それでもし汚れていたら俺が洗ってやる。あんたも。汚れなんてもんは綺麗にすりゃなくなる。もしナコルル一人でそれができないなら、俺やマナリやみんなで綺麗にしてやる。さっきも言ったろ、お前は俺の大切な幼馴染なんだ。巫女だからって一人で苦しまなくていい。簡単なことじゃ。簡単なことさ。今だって辛い旅のことをお前は話してくれた。お前の心に乗っかってる重荷を俺も知った。これでその重荷を俺も持ち上げてやれる。ほんの少しかもしれないけど軽くなるはずだ。一人じゃ重くて支えきれないものでも、二人なら支えることができるかもしれない。三人なら跳ね返すことができるかもしれない。だから一人で抱え込んだりしないで、少しは俺たちを頼ってくれよな。ヤンタマ、私なあ、ナコルル、巫女だからって自分の人生を犠牲にすることはないぞ。女の子として楽しまなきゃ。ナコルルは可愛いんだからさ。そんなこと。そんなことある。この俺が言うんだから間違いないぜ。とにかく人生を楽しむことは罪じゃない。前だけ見て生きようぜ。ダメよ。私にはそんな考え方はできない。何を？笑えってんだよ。俺の幼馴染のナコルルは一人で泣いてばっかいるような子じゃなかったはずだ。あんたも。だから笑え。こら。よし。それでいいんだ、それで。
知ってるナコルドに帰ってきた。誰だ？誰かいるの？逃げなきゃ。精霊を騒がせたのがバレたら叱られちゃうよ。ああ、姉様が来る。私、先に逃げるからね。それじゃ、そういうことで。見つけてくれるよ。あ、そうだった。姉様に見つかったらまずいんだ。これは難しい問題だ。Doing.
けど。何マナリ。心配ないよ。クマなんか私がちょちょいのちょいで追い返してやるわ。ん？信用してないな。こう見えても私は氷の精霊の力を借りることができるんだからね。だーもう。そんなに信じられないなら今ここで実演して見せてやるわよ。それこれなの。丘の上で精霊を騒がせたでしょ。今度疲れたって困ったな。こりゃクマなんてね、そう簡単に出会ったりしないんだから安心しなさい。私にはわかりません。私にもわかりません。言われたってさ。こうなったら話し合いましょう。は？クマさんと話し合うの。誠意を見せればきっとクマさんも分かってくれるわ。ねえ、誰かクマ子知らない？よし、それじゃあ勘で喋ってみるね。ガオできるのね。あっち行ってって言ったの今。ってこっち来てるよ。全然通じてないじゃん。
よう。悪かったな。少し脅かそうと思っただけさ。よくできてるだろう、これ。バーカ、あんだけ派手に逃げりゃお前らだってバレバレなんだよ。精霊を騒がせた犯人もな。それにしてもリムルルの逃げ足は早いな。ま、ママ母が追っかけてくるからな。どこまで逃げられるかな。捕まったな。それはそうと、マナリは珍しく落ち着いてるじゃないか。一体どうしたんだ。なんだよ、脅かして悪かったよ。そう怒るなって。マナリ、わりわり、よっと。いいわね、リムルル。精霊はとても怖がりなの。だからもう精霊を騒がすようなことはしてはダメよ。はーい、もうしません。